見分け方、なんかこういう派手なのが、まあ、ビンタで、まあ、黒とかそういうあんまり目立たない感じのを着とるのがソータみたいな。待ってろ、宮小路。あ、俺も今出てた。とても明るい2人の中学生、背格好も顔もよく似ています。この春、諫早市立森山中学校を卒業した兄、牟田蒼太選手と弟、牟田凛太選手の双子ランナーです。牟田兄弟は去年11月、県中学校駅伝大会に出場すると、兄の蒼太選手が1区で区間賞、弟の凛太選手もアンカーの6区で区間新記録をマークし、森山中を2年連続の優勝に導きました。最後はちゃんとしっかり差を離して2連覇達成できたのでよかったです。そして去年12月の全国中学駅伝でも2人で1区2区を走り、2区を終えた時点で1位に、全国トップレベルの力を持っていることを証明しました。全国の人たちにも結構名は知れたかなって思います。まあ、全国のトップの景色っていうのをもう一回見たいなって思いました。高校進学を控えた3月上旬、2人は自主トレのためトラックにやってきました。この日は社会人ランナーの織田実さんと共に10キロのペース走を行います。しっかり挨拶もするし、礼儀正しいし、まあ、そういうところがとてもいいところかなと、いい選手になると思います。2人とも去年8月の全国中学校大会3000メートルでは決勝に進めませんでしたが、その後自己ベストを更新し、兄の蒼太選手が8分41秒、弟の凛太選手は8分33秒をマーク。全中の優勝タイムが8分35秒だっただけに、日本一が現実的な目標になってきました。2人が注目を集めるのが高いシンクロ率。これは去年5月に行われた陸上記録会、走るフォームがそっくりなのはもちろん、時計の見方もぴったりシンクロ。レース後、起き上がるタイミングもこの通り。お疲れ様でした。お疲れ様でした。お辞儀のタイミング同じやね。この高いシンクロ率には2人も驚いたそうです。はい、あ、ここまで一緒なのかと思って、まあ、心のと心考えてること一緒なので、多分それが響いてからここまで一緒になったのかなって思います。2006年7月4日に諫早市で誕生した牟田兄弟、実は一卵性ではなく二卵性ソーセージなんです。小学3年生の時に陸上を始めると、すぐにその魅力に引きつけられ、めきめきと力を伸ばしました。また陸上と同時に始めた少林寺拳法は、中学1年生の時に揃って黒帯を取得するなど、運動能力の高さも光ります。小学生の時に指導に当たった松本光大コーチは、2人の走りの特徴について、日本人ってどうしても腰が低くなるんですけど、アフリカ人みたいに腰高で走れるところがすごくこう理想かなと思っています。小学生の時は8番ぐらいに入るぐらい、個人では全然もう通用もしなかったので、探求心というのがすごくあって、速い人の動きを真似をしたり、速い人のこう道具、靴とかをこう見たり、そういうところが一番大事なのかなと思ってます。陸上への飽くなき探求心、それは自宅に伺ってすぐに分かりました。憧れのトップランナーの写真が壁一面に、最新の陸上シューズも綺麗に並んでいます。陸上雑誌もご覧の通り。四六時中、陸上のことで頭がいっぱいのようです。これ兄蒼太選手は宝物を見せてくれました。
松下祐樹先輩がこの中学生の時にこのユニフォームはいただいたんですけど、森山中の3学年上の先輩松下祐樹選手。松下選手はこの春創成館高校を卒業し、駅伝の名門青山学院大学に進学する憧れの先輩です。その松下先輩からもらった森山中のユニフォーム、そして大事な大会の時には松下先輩の鉢巻きを巻いてパワーをもらってきました。ゆうきさんが書いてくれました。で、頑張っていこうっていうのをそこで決めました。その松下先輩は牟田兄弟について、よく連絡とか取り合って、高校でも楽しみな選手になるだろうなとは思っています。長崎県記録の13分台を出してほしいなって、2人で13分台で走ってほしいなって。牟田兄弟は2人揃って4月に全国高校駅伝出場15回の強豪鎮西学院高校に進学します。高校の舞台で掲げる目標とは。はい、はい、高校の大舞台って言ったら全国の都大路駅伝だと僕は思うので、1区で走れるように頑張りたいと思ってます。根性は誰にも負けないと思ってるので、トラックに入っても相手が見えるまでは追いかけていって自分が競り勝ちたいと思います。兄牟田壮太、弟牟田凛太、成長を続ける双子の走りに大注目です。